こんにちは、皆さん。今日はスノが新しい機能を追加したので、その使い方とポイントを解説します。そうです、プロ&プレミアユーザー向けに歌詞の変更や楽器パートの追加ができる機能が登場しました。ドラムブレイクを自由に入れられます。編集する曲を聴いてみましょう。染まる街角で君と過ごした思い出が風に舞い上がる落ち葉のようにふわり心に戻ってくる。 Just like the autumn breeze、まず使い方を説明しましょう。編集する曲を右クリックする片手に並んだ3つの丸をクリックして編集を開きます。その中のリプレイスセクションを押すとセクションを置き換えに進み編集モードに入ります。編集モードの画面です。次に再制作したい部分を選びます。範囲は10秒から30秒で設定できるので、変更したい部分をピンポイントで選択できます。もし歌詞がある場合は自動的に歌詞ボックスに入力されます。歌詞をそのまま使ってもいいし、必要に応じて変更も可能です。例えば夕焼けに染まる駅のホーム、肩を並べた君との時間、風が頬を撫でるたびにあの日々のぬくもりが戻ると変えてみましょう。インストルメンタルの下にドラムブレイクと記入します。準備が整ったらセクションを再生成のボタンをクリックします。このような画面になります。確認をして、よければ右下の確認を押す。すると2つのバージョンが自動的に生成されます。この中から好みのバージョンを選んでください。気に入った方の選択を押します。気に入ったものを選択すると作成ページにリダイレクトされ、曲全体の生成が始まります。曲を聴いてみましょう。夕焼けに染まる駅の本、肩を並べた君との時間、風が頬を撫でるたびにあの日々のぬくもりが戻るってくる。 Just like the autumn breeze、 君を思い出すあの頃の笑顔がまだ心に戻ってくる。Just like the autumn breeze、 君を思い出すあの頃の笑顔がまだ胸に残る。忘れられない日々が今も輝いて、 But I know I have to move on with a smile。ここでヒントです。セクションを置き換える前に歌詞が正確であることを確認しておきましょう。曲を聴きながら必要なら歌詞を更新しておくとスムーズに作業が進みます。そうですね、新機能を活用して自分だけのオリジナルの楽曲を作りましょう。ドラムブレイクは反映されませんでした。以上、スノーの新しい機能の紹介でした。ぜひ皆さんも試してみてください。最後までご覧いただきありがとうございます。またね。